らは風よけ仕様です。レンジガードと石を積んだ壁と、ここは約30センチぐらい穴を掘っています。直火だと火から体が離れてしまうので穴を掘ってみました。ここに座ると体が穴の中に入る感じで、気温が下がると足の指先が一番最初に冷えてきますが、足を火の近くに持っていけるので暖かいです。あとはやっぱり風を防ぐことができるので、強い風を気にせず焚き火をすることができます。最後は炭の始末をすることも簡単です。気温が下がってきてます。今、よいしょ、でもまだまだ今4度ぐらい。12月中旬です。風上をガードした斜めの焚き火、体を片下に置きます。足が暖かいと全然違う感じ。足の指先を温めるとその血が体中に回るので、体全体が温まります。パンを焼いてます。置き火になってきた。だいぶあったかいね。
うわ
うん